姫の弔い合戦だ。おお、やるぞ。闇の滅びた今、私たちが戦う必要はもうどこにもありません。でも見極めたいのです。あなた方にこの世界を任せることができるかどうかを。かの者たちを癒すたまえ。荒ぶる陶器よ、舞い吹雪け。ここを通すわけにはいかぬのだ。これで終わりだ。我が敵を撃て。負けるわけにはいかん。
力がみなぎってくる。の者を守る盾となれ。
命に従いその姿を現す。を癒したまえ。かの者たちを癒したまえ。風よ、集いて竜巻となれ。我が敵を撃て。